学を聞いたり発したりというところから入っていくのが、個人に合っているということです。ただ TOEIC の場合には、リスニングとそれからリーディングとありますから、リスニングはこちらですね。リーディングはどちらかというとテキスト型なんですが、両方行わないといけないんですが、あくまでも入り口だと思ってください。入り口はこういったところから入っていくと継続しやすいですよということなんです。これがこの言語的側面診断、という、ところからです。それからこの次ですね、計画性側面診断というのがあります。こちらもですね、全部で2、4、6つですね、項目がありますが、今、少しお時間を差し上げますので、該当するものにチェックを